はい、こんにちは。はい、購入してだいたい1週間、経ったんですけど、感想としては前回の動画でちょっと、まあ、日常でも、まあ、使いやすぎりぎり使える重さっていう話で言ったんですけど、やっぱりちょっとこうギリ重たい感じかなっていう、ちょっとやっぱり気になる、日常で使う分には、っていう感じは、まあ、感想としてはありますね。はい、まあ、なので若干ちょっと重いなって、まあ、だいたい左手につけてるんですけど、まあ、重いなっていう感じた時にはこう右手の方に付け替えたりとかで、ちょっとこうバランスを取りながら、はい、しています。あとはこのアクションボタンがやっぱり便利かなっていうので、今このアクションボタンを家の鍵、あのセサミっていうオートロックですかね、自動ロックのやつにこのアプリを入れてあの開閉をしてるんですけど、まあ、このアクションボタンがあることで、まあ、今まではこの画面の中の、まあ、アプリというかアプリをタッチしてあの解錠とかしてたんですけど、まあ、このアクションボタン一つで鍵が開くっていうので、すごいこれは便利になってますね。ちょっとやってみましょうかね。まあ、今これ玄関の鍵なんですけど、まあ、ここでアクションボタンを押すと、まあ、こういう感じでショートカットでセサミを解錠するっていうのがあるんですけど、まあ、大体、まあ、ラグというか、まあ、5秒ぐらいはかかりますね。多分ボタンを押してショートカット経由してで、こっちの方に、まあ、Bluetooth なり Wi-Fi で飛ぶっていう形だと思うので、まあ、こういう形で、だいたい5秒のラグあるんですけど、まあ、慣れたらね、ドア開ける5秒ぐらい前にこのボタンを押しちゃえば解錠できるので、今までこう、いちいち、このこうやって、何ですかね、アプリを、Apple Watch を見て解錠してたのからすると、まあ、すごく便利かなというふうになってます。だからこのアクションボタンすごいいいかなっていう気はしますね。はい、という感じで鍵の解錠ですね、まあ、すごくアクションボタンで便利になったかなっていう気がします。でね、やっぱりショートカットと関連付けられるので、まあ、その点ではね、すごい幅が、まあ言えばショートカット経由だとどういうアプリでもね呼び出せるというか、まあ、そうなるとすごいね使い方が広がるのかなっていう気はしますね。はい、ということでこのアクションボタンはすごく便利なんじゃないかなと思います。はい、バッテリーの電池の持ちがいいっていう、まあ、前回も最大の売りと言ってた Apple Watch の最大の売りであるバッテリーの、あの持ちですよね。まあ、1週間の間にちょっと通常モードと低電力モードでバッテリーの持ちをあのどれぐらい持つのかなっていうので試してみたんですけど、まあ、詳細はねツイッターの方でちょっとやってたんですけど、まあ、実際通常モードだと36時間あの持ちますよっていう話だったんですけど、実際のところは何時間だったかな、57時間ぐらい持ってたので、まあ2日は余裕で持つのかなっていう、まあよっぽどねあの使い倒さない限りはっていうふうに思いましたね。で今ね低電力モード、今これ6% になってるんですけど、これがですねバッテリーチャレンジを今それこそやってまして、今これ何日目だろう、3日目ですね。3日目、時間で言えば何時間だ、昨日の夜が72時間だったので、そこから12時間経ってるので84時間、85時間ですね。今これ85時間経ってかつ 6% まだ残ってるという、なので3日プラスアルファ、もう4日まではどうかな、まあでも特にこの後しなければ、下手したら3日目プラス4日目の夕方ぐらい半分以上いけるのかなっていうぐらいの電池の持ちなので、あの前使ってた6が
半日に1回充電するレベル。もう最後のあの2年目、最後2年使ってたんですけど、最後の方はもう半日に1回充電しないと1日持たないレベルだったので、まあ1日ギリ持つか、ちょっと途中充電しないと持たないレベルだったので、まあ、それからするとね、ほんと電池の持ちの恩恵はかなり大きいのかなっていう気はしますね。はい。ということで、まあこの電池の持ちがすごくいいっていうのがやっぱり、あの、最初と一緒の感想ではありますけど、はい、そういう形にはなります。で、あとはこの低電力モードの使い勝手としては、まあ電池の持ち、電池の、あの、減りを気にしなくていい。1日経っても、ああまだ 80% かとか、まあ、2日経ってもああまだ 50% ぐらいかなみたいな感じで全然減らないので、で減らない割に、あの、普段の機能、まあ音楽聴いたり、まあ決済したり、鍵開けたり、まあメール見たり、ワークアウトしたりっていうのも普通に使えるので、まあその点でもね、まあ画面がちょっとこう消えるんですよね。画面が、あの、常時点灯ではなくなるので、まあ、その点が気になる人はどうかなっていう気はするんですけど、逆にね、そんなに気にならないから、ちゃんとこう手首をこうしたら見えるのは見えるので、まあ、そこも問題ないかなっていう気もしますし、まあ、あと睡眠モードも記録されてますね。で、心拍と酸素飽和の、あの、モニターですね。あれがちょっと常時はできてないっていう。ただ、あの、ワークアウト時は心拍の計測はしてますし、で、睡眠モードの時は酸素飽和の、あの、計測はしていたので、まあ、その点であって睡眠の、あの、何ですかね、あの、レム睡眠とか、ああいう計測もしてたので、で、かつ体温も計測してたので、ある程度最低限の、あの、機能は使えた上で、これだけ、まあ、4日、3日持つっていうのはもうすごく進化かなと。まあまあバッテリーが大きくなっただけといえば、まあそれまでなんですけど、まあその点ではすごく、バッテリーを気にしなくなったっていうのは、この Apple Watch ユーザーにとってはかなり画期的なことなんじゃないかなと思いましたね。はい。で、まあ今後はちょっとどういうふうに、まあ、使い分けようかなと。だからこの低電力バッテリーがすごい使えるっていうのが分かったので、ただあの普段はやっぱり心拍とか酸素飽和度の常時モニターはしたいので、まあ普段は多分通常モードで、まあ1日か2日まあ頑張れば、特にね、あのすごいワークアウト2時間とか3時間しないんであれば多分2日も持つので、まあ、そうなると1日か2日ごとに充電、あの、日常はですね。で、あと、キャンプとか、まあ、車中泊とかの1泊とか2日、2泊必要な時には低電力モードで、あの、使用してれば安心かなと。まあ、バッテリーの切れる心配をしなくていいとは思うので、まあ、登山の時は心拍とか酸素飽和とか、まあ、欲しいので、まあ、その時には多分通常モードで、で、まあ大体日帰り登山なので持つのかなっていう気はするので、まあこういう形で使い分けていけたらなと思います。はい、ということで、まあ1週間 Apple Watch Ultra を使っての感想でしたが、まあ結果としては、まあ、若干日常使いで重さが気になるけれども、まあバッテリー持ちは、あの、大満足と。で、アクションボタンとか、まあそういう便利機能も大満足っていう形で、はい。まあ一週間の感想ということになりました。まあまたね、キャンプとか登山に行った時にも使った Apple Watch Ultra を使った、まあ感想などもあればあげたいなと思ってますけど、まあこれはちょっといつになるかわからないので、はい。まあそういう形で1週間使っての Apple Watch Ultra の感想でした。それではさようなら。